は愛と夢アイドリーム。Yeah!
はい、中学1年生13歳そば屋ブルーの担当星野のぞみです。よろしくお願いします。イエーイ、かわいいよ、のぞみが一番かわいいよ。ありがとう。次はあいか。はい、中学1年生からエルダンカーミトラスダンが大好きな黒本あいかです。よろしくお願いいたします。イエーイ。あいか、今日も黒本でかわいいよ。ありがとう。次はリリア。小学5年生10歳グレイピール担当の小葉リリアです。よろしくお願いします。イエーイ。真ん中に行こうか。うん、真ん中に行こう。迷う？うん、いいね。はい、じゃあどうぞ。中学2年生、14歳、赤のピンク色担当の草木梨央です。よろしくお願いします。イエーイ。あ、現場に立って育てていくスタイルでやってますので、優しく見守っていただければと思うんですけども、中学2年生のレトロピンク担当の木崎梨央、ね、梨央ちゃんでございます。かわいい。梨央ちゃん中2、ね、頑張っていきましょう。そして、中学5年生小学5年生ね。ちょうどリリアと同じかな、ね、小学5年生の夢のまなき、緑色担当でございます。よろしくお願いします。まあね、多分今日もガチガチに緊張してると思うんで、どうでした？2曲やってと、どうやった？みんなの声、うわ、すごかった。緊張してるね。あの、マイク使っていいんだよ。そして椿たちはね、ついに先輩になりましたよ、あなたたち。はい、ちょっと、でももうすぐ1年だけね。そう考えると、まあ先輩の、どう、リリア先輩ですよ。リリア姉さんと呼ばせていただきます。リリア姉さん、いろいろね、あのご指導とかよろしくお願いいたします。はい、ということでね、チームドリーム今までちょっとね、あのしばらく4人であの、活動してたんですけども、今日からまた6人ということで、6人体制で頑張っていきますので、よろしくお願いいたします。じゃあ、行きましょうか。はい、はい、なんか聞きたいことある？なんか聞きたいこと、思ったくらいリワトとマナキのことを知ってもらおう。そう、うん、じゃあ、好きなキャラクター。あ、ちょっと気になるよね。うん、気になる。あ、どうマナキ、あの、パパのサリオのアヒルのペット。それは多分アイドルには押しかぶりはいないですね。いないです。シナモンとかハンギョドとかは多いですけど、来る枠は空いてますので、いいと思ってきましたね。リオはマイトロ。マイトロ、マイトロもサンリオか。のぞみと同じやつ。あら、押しかぶりじゃないですか。やばい、一緒話そうね、話し合おう。はい、ということで、まあ、ドリームのらしさをまたね、新しいドリームが出来上がると思いますので、はい、これからもどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。じゃあ2曲、残り2曲ですね。はい、盛り上がって、じゃあさっき練習したのやろうか。はい、どうぞ。皆さん、あなた盛り上がっていけますか？次の曲を聴いてください。恋のセンセーション。Thank you.
今日の締めの言葉はみんなで行こうか。あ、締めちゃいけんね。締めちゃいけない。